J リーグ、ビファーレン長崎、大分トリニータ、練習試合。昨日は大分のホームでリーグ戦で大分、長崎戦。今日は長崎のホームで取れまで同じカードは面白いな。しかも昨日のリーグ戦と同じスコアなの面白い。不安魔はリーグ戦出られないからこっちか。斉藤が得点してるね。個人的に今年のルーキーで一番期待してる。大分と長崎は同じ九州とはいえ移動したんだね。こんなパターンあんまり見たことなかった。リーグ戦後、明日うちのホームでトレマやるから一緒に帰ろうぜ。ではないかさすがに。大分は屋敷が得点してて嬉しい。期待してるしリーグ戦でも頼むよ。